こんにちは、ウィルツァーです。今ですね、ミラノで、イタリアのミラノで万博が行われております。5月1日から10月31日までの期間で、行われてまして、もうすでに2ヶ月が過ぎようとしておりますけれども、今回食がテーマです。食事、ご飯とかですね、あと食器とか、あと食文化の紹介を各パビリオンで行っております。要は観光の中で食事をですね、食べるときに、街中のレストランでもいいんですが、万博に行かれて、ランチとか、夜の食事とか、も、いいんではないかと思います。結構充実した内容になっているようです。いろいろな和食も含めて、炒め飯も含めて、他の国のですね、珍しい国の食事もありますので、ぜひ、イタリアに行かれる方は、お試しください。おすすめです。で、福岡からだとですね、KLM オランダ航空で、アムステルダム経由の便がおすすめです。乗り継ぎの仕方につきましては、画面下のコメント欄に貼り付けておきますので、ぜひご利用ください。よろしくお願いします。